今回の動画は今年の7月から放送される夏ドラマの情報をサクッと紹介させていただきます。この動画は作成時の情報でお届けしているので参考程度にご覧ください。それでは月曜日から早速行ってみましょう。月曜9時、森七菜、間宮祥太朗ダブル主演、真夏のシンデレラ。フジテレビ月曜9時に放送されるのは真夏のシンデレラ。真夏の海を舞台に男女 1,2,3,4,5,6,7,8 人の恋愛模様が描かれます。同じく月曜日0時59分から放送、なにわ男子大西流星くん主演のベニサスライフ。三度の飯よりコスメ好きを演じるのはなにわ男子大西流星さん。その他出演キャストには池田ひろえさん、セクシーゾーンの松島聡さん、少年忍者の深田流星さん。ベニサスライフは新時代の企業青春ラブコメとなっております。火曜9時、伊藤沙莉主演、執行、犬と私と執行官。テレ朝火曜9時、7月4日スタート、執行。主演伊藤沙莉さん、メインの出演キャストに織田裕二さん、セクシーゾーンの中島健人さん。執行は痛快コメディとなっております。火曜10時、福原遥、福田京子ダブル主演、1840。福原遥さん演じる18歳の夢に向かって歩き始めた妊婦と、深田恭子さん演じるもうすぐ40歳で恋は後回しのビジネスパーソンの2人が出会い、それぞれの訳あり男子との恋愛にも注目。1840はヒューマンドラマとなっております。火曜11時、菊池風磨主演、ウソ婚。超モテ設計事務所社長役を演じるのは主演の菊池風磨さん。食なし、金なし、家なし、どん底女子役を演じるのが長濱ねるさん。この2人が半年限定の嘘の結婚相手をスタート。そんな嘘婚にスノーマンの渡辺翔太さんが出演決定。嘘婚は嘘から始まる大人のラブコメとなっております。水曜10時、深澤英二主演、こっち向いてよ向井くん。雰囲気よし、性格よし、仕事もできるいい男、33歳向井くん。ふと気づけば10年恋をしていない、恋愛の仕方忘れちゃってる男子の物語。2023年、向井くんは新たな恋ができるのか。水曜10時、杉野遥亮主演、バラカモン。都会育ちの青年が長崎県五島列島で出会った島人たちとの交流を通じ、書道家として人間としても成長していくハートフル島コメディ。木曜9時、中村倫也主演、はやぶさ消防団。国民的作家池井戸潤さんの衝撃のミステリーを中村倫也主演でドラマ化。疑惑をまとうヒロインには川口春奈さん。この夏誰も見たことのない池井戸サスペンスの扉が開きます。金曜10時、 SnowMan 目黒蓮主演、トリリオンゲーム。世界一のわがまま男春が真面目なエンジニアとタッグを組み1兆ドル稼ぐことを目指す同名漫画の実写化。これまで好青年を演じることが多かった目黒蓮がイメージを一新し、連続ドラマ単独初主演で世界一のわがまま男として新境地を開拓する姿に注目。金曜11時15分、生田斗真主演、警部補大魔神。大人気漫画をドラマ化。この夏テレビの限界に挑む生田斗真が暗い秘密を持つ究極のダークヒーローに、悪をもって悪を制す新感覚ダークストーリー。土曜10時、松岡茉優主演、最高の教師。2019年に人気を博した3年 A 組、今から皆さんは人質です、と同じプロデューサーと監督が手掛けた本作。今回は D 組が舞台で、生徒役にも注目の若手俳優30人が集結。最高の教師は新時代のサスペンス学園ドラマとなっております。土曜11時、松村北斗、西畑大吾ダブル主演、ノッキンオン、ロックドドア。ストーンズ松村北斗、なにわ男子西畑大吾、最強ダブル探偵が誕生。不可能専門探偵と不可解専門探偵の
ダブル探偵がいがみ合いながらも協力し、難事件を解決していく。ロッキンオンロックドドアは土曜10時、本格ミステリーとなっております。日曜10時、堺雅人主演、ビビアン。敵か味方か、味方か敵か、テレビドラマの新時代を切り開く前例のないエンタメが、この夏幕を開ける。限界突破、アドベンチャードラマ。はい、ここまで見ていただきありがとうございました。見たいドラマはありましたか？ぜひコメント欄で教えてください。聞きづらい箇所が何個かあったと思いますが、ここまで見てくださりありがとうございました。では次回の動画もお楽しみに。